竹木です。最近ハマってんのが、あの日本に丸々個しかないホニャララみたいな、はいはいはい、もらえたら何だっけ、日本に4つしかないくら寿司みたいな、うんうん、超高級くら寿司とかさ、ね、結構あるんよ。びっくりドンキーも実は最初ベルっていう店やったんですよ。ほうほう。で今回来たのが日本に4つしかない米田コーヒーがあって、ほう、まあ、大枠で言ったら10個あって、まあ、その中の4つみたいな、そんな日本に4つぐらいしかないと言われている、まあ、今回の米田なんですけど、まあ、米田といえばパン置いてるじゃないですか。ああそうやね、米が置いてるよ。ほう、お米、まあ言ったらパンって言ったら洋やんか。じゃなくて和風米だみたいなもんなんよ。なるほど。ご飯がついてくる。だから言うたらドリンク頼んだらパンがついてくるやんか。じゃなくてドリンク頼んだらこっちやったらなんかご飯物がついてくるみたいな。おぉ、すごくない？まあその本日はその本場の名古屋まで行ってみたいと思います。で早速日本に数店舗しかない米田コーヒー行ってみましょう。竹焼町、寝みー、朝寝みー、朝で皆さんおはようございます。コメダに行くためにわざわざ朝から名古屋に行く男でございます。名古屋久しぶりかな、いつぶりや、何で最後来たっけ。三秒ロース、三秒ロースとか、 あれではない、あれではない、あれ普通のコメダコーヒー、これじゃなくてもう外観から違うってことなのかな、ぽいね。なるほど、バカ晴天やん。確かに、ヤジロベドラゴンボールに出てきそうな、なんか。違う、あれ、ヤジロベは、あの、名古屋弁で。鳥山さんが、だって、あれ、作者が名古屋、あの、愛知に来て。あ、そうなんや。そうそうそう。着きました。着きました、ここですよ。おー。これが、日本に限定しかない、米田コーヒー。米田コーヒーじゃねえ。名前が。おかげやん。おかげやん。何おかげやんって。ない？早速白ノンアルあんで、ほんまや、もうちゃんと、じゃあ米田やね、ほんまやね、名前がそもそも違うんや、米田コーヒーじゃないんや、ほんまやな。さあ店内に着きましたということで、名前は違うけど、まあ、外観もすごい米田っぽかったよ。そうやね、内観もすごい米田、いつものあの感じ、うん、この雰囲気ですね。まあそこで今回何が違うかって話よ、うん、今回すげえよ。よくあのドリンク頼んだらパンついてきてたやんか、うんうん、でもここおにぎりがついてくる。わーお、完全にバッバですよ。わー、見て、飲み物を頼んだらおにぎりとお味噌汁、え、すごいな。お茶の子セットとかもあるよね。これはまあ言ったら本当にわらびもなんかこうデザート系よね。あー、もう和菓子でもいつも通りのトーストもついてくる。うん、このパターン3パターン選べる。なるほどなるほど。すごいね。メニュー表からも全然違うやん。あ、そうなんや。すごっ。脇っさみたいな感じやねんな。うん、パフェ、お茶菓子、これ見て。麺料理、あんかけスパゲッティ、チカラうどん、カレーうどんとかもある。あれか、名古屋やからか。なるほど。名古屋名物のクソ煮込みうどん。クソ煮込み。あ、きしめんとかも。だってもうなんかトーストがおまけ扱いやもん。トーストもあるよみたいな感じで。一旦この朝のやつ頼みますか。そうですね。さあ届きました。こちらが米田コ、いや、おかげやんの朝食セットです。オレンジジュースを頼んだんですけど、おにぎりとわらび餅とお味噌汁ですね。でなんかこう脇っさのイメージやからさ、うん、持ってきたのも水じゃなくてさ、あがりやねん、お茶やねん。確かに、しかもおしぼりの色もわ、いや、いいな。一番人気で調べたんよ、おかげやんでしか売ってないメニューの一番人気。じゃあなんか五平餅、五平餅がな、愛知発祥か、うんうんうん、がなんかこう自分でいろりみたいな持ってきて焼けるみたいな、うん、それが一番人気っぽかった。じゃあ、いただきます。うわ、うまー、にっきり、うめっ。5時起きとかやね、早いわ。5時起きの味がする。でもなんか平日のこの午前の時間って一番なんかワクワクするけどな、本来出るはずのない時間が学校ってことですね。確かに、鳥かごの中の鳥の気分やな。進撃の巨人じゃないけどさ、マジで門限とかあった時に毎回寝る前に思ってたのが、うん、今この瞬間でも誰かが外で
遊びに行ってると思ったら俺はもう興奮して寝られへんと思ってどういうマジマジ毎日寝てたそれやばエレインより自由求めてるやん。まあでも中学の時はちょっと色々してたから門限早くされてた何したん、まあ、僕も携帯盗んだりなんかまあ事故でもないもうバレてるからな。確かに携帯欲しすぎて父の会社用の携帯使って友達とメールしてたって絶対バレんのに絶対もうアホやねんなもう学生の頃ってアホやねんマジで。まあでも間違いなく言えるのはさ、うん、誰よりも自由な職業してるけどな。確かに確かに。だって行こうと思ったらさ、うん、別にじゃあ明日海外行きましょうって見るわけよ、うん、まあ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 そうやね。夢叶ったじゃん自由になれたじゃんうん、あでもなんかこれぐらいがちょうど山だよな、こう朝の胃袋って、うん、めっちゃいい感じや。まあ、どうせ来たんでその一番人気の五平餅も頼みますか。そうやね。さあこちらなんと超本格的な五平餅やー、すげー。五平餅の焼き方、まず焼いて焼け目がついたら次またタレをつけてもう一回焼くと。なるじゃあ早速初五平餅ですね、焼いていきたいと思う。こんな一人一台本格的な器具くれると嬉しいな。そんなんな。五平餅とは中部地方の方に伝わる郷土食か。潰したご飯、あ、潰したご飯なんやこれ。あ、そうなんや。潰したご飯を串焼きにして各種のタレをつけたものです。でもこういうのもあるのも本当にね限定店舗ならではなの。いい感じに焼き目つけてきたな。もう出店の匂いする確かに屋台の祭りや動画もホーリーになったらいいのよいしょできました。いただきます。うちでもね、お米でもね、なんだこれはあー、なるほどね。お米のおこげあるやん。うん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 。ずっとあっこみたいな。美味しいね。美味しい。せっかくおかげあんまで来たから、ちょっとゆっくりしたいね。したいな。運転の休憩というか、やっぱ疲れた。2時間半ぐらいかかったもんな。汗やから絶妙にちょっと混んでたしな。そうなんや。まあ、ということで、ここのおかげやん行ってみたいという方はぜひグッドボタン、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあちょっとコメント見る、コメ見コーナーやっていきましょう。はい。お願いだからスマブラやってる動画上げてください。待ってます。もうスマブラはもうタバコ要はあるやん。タバコ吸ってる人ってさ、タバコ休憩の時間なんかこうずるくねみたいな、うん、あんな感じで自分たまにこうこまめにスマブラ休憩みたいなと思う。そうやな一回やろうみたいなそんな上手いか上手くないかで言ったら分からんけどな。もっと上には上がおるからさ。まあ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 、まあ、いつかあげるとき名前つけれるやんスマブラってそうやね。自分タケレイやん。タケレイとタケダンゴやもん愛知県のエビフライもっとでっかいで。ポケモントレーナーの服ペラペラ、トークもペラペラ、頑張れポケモントレーナー。愛知来たからなんかエビフライあんなできたね。確かにお前は今おるもんな。いやいや、そっちじゃないやん。トークがペラペラなのはもう、ね、もう分かるからよう言うわ。トークペラペラってこっちはもうハリーポッターのあの本ぐらいもうよしよし。いやいい休憩になった。おかげは本当にちょうどいい休憩になりました。というわけで今回ですね、日本に数店舗しかないと言われる、コメダコーヒー、その名は名前を変えておかげやんという名前で営業されていました。まあ、休憩って言ってるけど、うん、トンボ狩りやねんけどこのままな全然休憩ならん。そうそうそう、折り返し地点やねん